お待たせいたしました。埼京線ご利用くださいましてありがとうございます。この電車は各駅停車大宮駅です。快速電車の待ち合わせはございません。次は池袋です。山手線と東武東上線、西武池袋線、地下鉄丸ノ内線、有楽町線、副都心線お乗り換えです。池袋です。
車池袋に到着です。車内にお忘れ物、落とし物なさいませんようご注意ください。4番線ドアが閉まります。ご注意ください。4番線ドアが閉まります。ご注意ください。住所でソルチ左側に向かいます。まもなく住所です。
車ありがとうございます。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。赤羽です。到着8番線、お出口右側に変わります。宇都宮線、高崎線、京浜東北線はお待ちかねです。この電車は各駅停車、大宮行きです。快速電車の待ち合わせはございません。それでは忘れ物なさいませんよう
次は浮間船戸です。まもなく浮間船戸です。浮間船戸ご乗車ありがとうございます。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。戸田公園です。戸田公園です。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。
は戸田です。戸田です。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。次は北戸田です。まもなく北戸田です。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。次は武蔵浦和です。武蔵野線はお乗り換えです。
南与野南与野です。まもなく南与野南与野です。次は与野本町です。まもなく与野本町です。次は北与野です。
線ドアが閉まります。ご注意ください。カーボンキャボリアのお客様はお隣ホームの21番線でお待ちください。埼玉線ご利用くださいましてありがとうございました。終点大宮です。車内に忘れ物なさいませんが、お手回りにお気をつけください。19番線到着お出口が左側に変わります。